台風7号接近中、私の格安航空券、欠航しても返金されないとか。マジやばくね？台風を避けるため、福岡経由でタイとラオスに行ってきます。ついでにプーケットもつけちゃって飛行機代は8万円。ホテルもつけて10日間で10万7千円。やばくね？アゴダのホテル予約の裏技も紹介中。詳細はコメント欄で。